はいどうも、藤根 130kg です。ちょっとね、撮りやすい台に鬼滅の刃系の新しいのが置かれてたんで、まだ撮ってないよっていう人のために、ちょっと紹介しておきたいと思います。まずこの台。アームのひねりがね、右回転、左回転っていうのかな。なので、左アームで最初初手を攻めます。いけ。よしよし。で、この形が、まあ、一番いい形で、たまに端から折ってしまったら、ちょっと放置するのが、得策かもしれないです。で、左爪で、完全に横はめに持っていきます。ここでね、できるだけ深くはめたい。いけ。いけ。OK。来た。もう、ちょっと深くはまる時があるんですけど、まあでもこれでも全然、いけるかと思うんで、どうしよう。一度手前のこの空いてる部分を左爪でついてみます。こんな感じで、ちょっと届かないな、右が。はいはいはい、だいぶ沈んだ。後ろかもう一度手前か迷いますね。これはどうしよう。ちょっと保守的にもう一度だけ手前を沈めに行きます。左爪で浮いてる部分を押す感じ で、左アームが絶対にね、箱の左側に落ちてしまわないように気をつけていってます。 OK、 来た。もうここまで来たら、後ろをちょっと持ってあげたらね、もうちょんと持ってあげたら折ってきます。で、アームのひねりが左回転なので、右アームをギリギリ奥の角にかける感じで、この感じで入れよ。OK、 入った。よしよしよし。で、左アームは箱の側面に当てて、箱下に入れてない感じですね。はい、ゲット。こんな感じです。赤座台でした。で、もう一つ、善逸台もあるんで、こちらも紹介していきます。ゴム紐設定なんですけど、この台ですね。この台は結構ね、取れやすいんで、欲しい景品が置かれてるとチャンスですね。ちょっと中心で止めすぎた。すいません、ミスりましたね、これ、ちょっと。もうちょっと寄せたかったけど、まあまあまあ。こんな感じで。手前を持ちすぎると、景品がね、景品というか、仮箱が大きく持ち上がって、後ろにずれちゃうんで、中心よりちょっと手前ぐらいを左右に振っていって、前に引きずっていくイメージです。まあ、縦はめの引きずるときと一緒ですよね。橋渡しの縦はめを引きずっていくときと一緒のイメージですよね。重心より少し手前を持って、こう、手前側に引きずると。この感じで交互に繰り返していくと、まあ、景品がね、手前に引きずられるっていう感じです。で、パワーが結構強いんで、本当に手前をギリギリで持っちゃうと、もう台無しになります。奥に思いっきりずれ込んで。なので、それだけ注意して、こんな風にね、左右左右に運んでいくと、そのうち取れるんで、はいはいはい、いい感じや。よし、もうちょっとで決めれますね。あれ、あー、ちょっとポイント補充します。はい、左アームで次は重心よりちょっと手前をもう一度振ります。で、一気にずるっと来い。そろそろ落ちろ。ちょっと寄せが甘かったですね。もう一度左アームで手前を振っていきます。この辺で、で、 OK、 いいとこ行った。で、グイッと来て来い来い。お、来た来た来た。あー、残ったな。待ってると来るかもしれないレベルですけど、まあやっちゃいますね。もう最後は右寄せでこの辺を持ってしっかりと落としに行きます。これでちゃんと落ちてくれたら
よし、ゲット。はい、やりました。こんな感じで取れますね。さっき練習でやったときは、最短で4手ぐらいでゲットできたときもあったんで、まあよかったらね、この台でまだ前逸ゲットしてない方はプレイしてみてください。で、ゲット判定来てくれた。はい、ということで、以上、藤野130KG でした。ご視聴ありがとうございました。